フィリピン南部で26日、約360人が乗ったフェリーが沈没しました。240人以上が救助され、15人の死亡が確認されています。43人が行方不明で、日本人の巻き込まれた情報はありません。フェリーはサンボアンガを出港し、スールー諸島へ向かう途中で技術的なトラブルがあったとされています。当チャンネルの意見、海上の安全対策が急務です。このチャンネルではニュースと反応集をアップしています。チャンネルの動画一覧からどうぞ。ニュースです。